ヒットか。やられたわ。疲れた、やば。いや、疲れた。攻めてきて。よっしゃ。攻めてきた。いや、最後あのベルのとこまでおめちゃんが来たから、うん、で二人で相打ちして、うん、ま、守る人が誰もいなくて、でそれでエリーが。そう。最初に出たから見てたけど、陣地誰も守ってなかったもん、うん、みんな出てきて。そうなんや。あ、そうなんだ、うん、やっぱそうか。ガラガラだった。ああ、エリーと俺狙ってたらずっとこうやって出てくるんですよ。映画打ちながら移動。最後打とうと思って岩石くんケツ抜けした。もう俺とエリー何回か会ってね、 目でもう本当の軍事みたい。かっこいいやつ。ナオさんはどこにいたの？俺下で待って、でまた全然こう通んねん。だって一回も会ってないもん。全然通んねん、さっきから。三回やったけど。全然通んなくて。でなんかみんな上騒がしくなったから行こっかなって思って逆サイド見たらエリーがめっちゃ目の前にいて。さあ結果発表です。はい。チーム戦対戦成績の結果、優勝はチームブロボー。いや悔しい。負けたな。悔しいわ。悔しい。いい試合だった。読み合いね。読み合いだったね。2戦目3戦目はもう結構膠着してたもん。面白かった。人数の差があったじゃないですか。まあ復活できるとはいえ、その辺は。でも一人いてもいなくてもそうっすか。おい、誰も嘘じゃん。逆に俺のじゃんけんでナオさん得てたら、うん、この結果になってない。逆にどう。でもいやー、ナオさんのせいで負けた。ナオさんのせいか。俺か。2戦目3戦だって全然、だって働いてないですもん。全然働いてない。あ、じゃあバーベキュー決まりましたね、うん、あら、チームブラボーには豪華なバーベキューが待ってます、はい、ったそして負けたチームアルファは寂しいバーベキューということで。おどんな豪華。こんなに寂しいの、うん、シシャモとかじゃない、まあ、いいね。シシャモでも結構好きよ。もらえるなら。